皆さんこんにちは。パル先生です。今日はいつもとちょっと違うんですけど、気づいた方いますか？はい。実はカメラの位置がいつもと違うんです。今日は真正面、ちょうど正面から動画を撮っています。いつもはちょっと右側から動画を撮ってるんですけど、今日はなんとなくちょっとアングルを変えてみました。どうですかね？先生的には、いや、正面も悪くないかなって思ってるんですけど、もしなんかバランスもいい感じだったら、これからこの角度で撮ってもいいかなって思ってますので、よかったらみんな普段とどっちがいいか教えてください。いや、これ結構良さげな気がするけどね。はい。ということで、今回のポッドキャストは、先生の今週1週間をシェアしますっていう内容になります。前回の動画見てくれた方ありがとうございました。早速、ちょっと試しにこの動画を撮ってみるんですけど、今週1週間シェアということで、今日は原稿なしでフリートークスタイルで先生も考えながらこのポッドキャストを撮っていきます。なので、大まかな話す内容はもちろん1週間の中での話なので決まってるんですけど、細かいところは全然考えてないので、ちょっとうまく話せるかわからないんですけど、なんかライブ配信みたいな感じで聞いてくれると嬉しいです。はい。じゃあまず、今週1週間を一言というか短くまとめると、痛い、かゆい、かわいい。この3つです。はい。痛い、かゆい、かわいい。はい。じゃあなんで、この痛い、かゆい、かわいいなのかっていうのをお話ししていきます。じゃあまず、痛いとかゆい。はい。みんな多分、今動画を見てもあんまり気づかないと思うんですけど、実は1週間前の日曜日、先週の日曜日、車のイベントがあって、もう朝から夕方まで一日中外にいたんですね。で、イベントなので、その場所にいるというか、イベントがある時は、屋内に行くことがないんですよ。本当にずっと外にいて、で、みんな車を見ながら、焼肉バーベキューを食べたりするんですけど、そうすると、やっぱり今の時期暑いですよね。もう太陽を浴びて仕方がないんですよ。で、実際浴びている時は特に何も感じないじゃないですか。ただ暑いなぐらいだと思うんですけど、その日、帰る頃にはもう真っ赤になっていて、もう誰が見ても赤い。本当にすごい赤い。どんぐらい赤いかというと、生のエビを茹でた後に赤くなった。あれぐらい赤い。赤かったんですね。で、もう、肩がとにかくひどくて、その日タンクトップを着てたんですよ。なので、ここは全部出てる状態なので、このタンクトップのこの線以外が真っ赤になっちゃって、今もね、その跡がついてるんだけど、とにかくやばくて、で、もちろんその時に日焼けしたから、まだその時は痛くなかったんですよ。で、次の日。なので、今週の月曜日ですね。ここからがもう地獄で、もちろんイベントの日は日焼け止めをしっかり塗ったんだけど、塗り直さなかったから、もちろん朝に塗った日焼け止めが一日中持つわけもなく、しっかり焼けて、月曜日からもう辛い日々でした。もうめちゃくちゃ痛くて、何をしなくても痛い。特に痛いのが、服を着るときと、お風呂と寝るとき。もう、擦れる。何かが当たったり、擦れたりすると激痛。
ヒリヒリして火傷の状態だから、ももうね、日焼けは勘弁っていう感じなんだけど、それと同時にかなり痒みが出てきて、もう今もめっちゃ痒いんだけど、もうでも書くでしょ、痒い時。書いたら書いたで痛いからもう何もできないっていう状態が、この1週間続いていました。で、今はかなり痛みは落ち着いたかなっていう感じです。ちょっとだけ痛み残ってるけど、それよりも痒みが今来てるっていう感じです。で、だんだんね、皮も剥けてきたので、今はね、そんな見せれるような肩じゃなくなってしまいました。いやー、あと1週間ぐらいね、時間が必要かなって思うんですけど、もうとにかくこの1週間はその日焼けの痛みと痒みのオンパレードっていう感じでした。もう毎日がそれっていう感じでしたね。なので、短くまとめると、その痛い、痒いっていうのが、まずは今週の印象です。はい。じゃあ、もう一つの可愛いについてお話ししていきます。はい。じゃあ、まず、みんなにとって可愛いなって思うもの、何かありますか？好きなキャラクターとか、好きな歌手、女優さんとかなんかありますか？先生はですね、最近はもっぱら、モフサンド。もうモフサンドが大好きなんですよ。みんなモフサンドって知ってますか？知ってる人いるかな？モフサンドは猫のキャラクターです。で、ここに今人形が一つあるんですけど、じゃん。これです。ごめん、なんかパンダの被り物をしていて、ちょっとわかりづらいんだけど、この顔の部分がモフサンドの猫ちゃんです。めっちゃ可愛くない？はい。で、先生の机の上には、モフサンドのこういう商品が、いろいろ、グッズがね、飾って置いてあるんですけど、もうとにかく、そもそも猫も大好きだし、モフサンドのこの絵が超可愛くて、もう最近はモフサンドのものをお店で見つけたらついつい見ちゃう、ついつい買ってしまうっていう感じなんですね。もしね、モフサンド知ってるよとか、好きだよっていう人がいたら教えてください。はい。で、モフサンド日本でもかなり有名になってきて、すごく今人気があるキャラクターなんですけど、基本的に先生がグッズを手に入れるとしたら、UFO キャッチャーかガチャガチャをします。ガチャガチャっていうのは、これね、はい。だいたい200円から今500円ぐらいかな、平均が。はい。で、1回回すことができます。UFO キャッチャーは、ゲームセンターにある、この、なんていうのかな、クレーンゲームのことです。人形とかフィギュアとかが景品としてよくあります。はい。で、先生、もともとハマりやすいタイプなんですよ。何でもすぐにハマってしまうタイプで、ガチャガチャとか、その UFO キャッチャーも、もうとにかく欲しいものが取れるまで、欲しいものが出るまで終われないタイプなんですね。そうすると、いいことと悪いことがあって、いいことは、その自分の欲しいものが手に入る。悪いことはもちろん、お金が、どんどん、はい、飛んでいってしまうってことですね。先生の財布がどんどん細くなっていってしまうっていうことです。はい。で、これもね、さっき見せたこれも UFO キャッチャーの景品です。これは無事取れたんですけど、今週はですね、またモフサンドの人形で、なんか夏仕様麦わら帽子をかぶってたかなかなんかのモフサンドの人形があって、それをね、取ろうと思ったんですけど、はい。財布の中の現金がなくなるまでお金を使ってしまい、結局、
取ることができませんでした。もう結構ショックでしたね。逆に財布にもっとお金を入れていたらもっと使ってたから、いいと言えばいいのかわかんないけど、いや、悔しい。はい。で、もっと悔しいって思うポイントがあって、仮にその景品がもうとにかく自分の中でのドンピシャ。もうちょうど自分が好きなデザインとかだったら、よし、じゃあしょうがない。今回は運がなかったな。次また頑張ろうって思えるんですけど、今回狙ったそのぬいぐるみ、もちろんモフサンドだからめっちゃ可愛いんだけど、それは前提として、ただ、じゃあ自分の中でドンピシャなデザインかと言ったらそういうわけではなかったんですよ。別にね、ワンチャン取らなくてもいいかなぐらいのデザインで、それが余計悔しいなっていう感じです。いやー、ショックでした。で、それはちょっと大きいタイプの人形なんだけど、別の日、3日前、4日前ぐらいかな。ちょっと小さいタイプのモフサンドの、人形があって、それもちっちゃめのクレーンゲームでチャレンジしたんですけど、失敗しました。取れませんでした。もう、これも悔しい。はい。どうしてこうなっちゃうのか。しかも、何がやばいって、先生今金欠なんですね。金欠っていうのは、ちょっとお金に余裕がないときですね。なので、どうして金欠って分かっているのに使ってしまうんだろうっていう自分が理解できないっていう感じです。はい。なので、来週はちょっとね、控えたいですけど、再来週来月また UFO キャッチャー頑張って景品を取りたいと思います。やめないんかいっていう話なんですけど、どうせモフサンド見つけたらやりたくなっちゃうから、次は頑張ります。はい。で、実はね、ガチャガチャも今週やったんですよ。それが、これね、モフサンドの、このちっちゃいキーホルダーなんですけど、全部で5種類あります。で、1回500円だっけ？高い。めっちゃ高い。はい。でもめっちゃ可愛いからね。はい。5種類あるんですけど、結果として4種類手に入れることができました。1つだけゲットならずなんですけど、先生はもうね、超満足。で、今回はその5種類のうち、特に可愛いなと思っていた4種類が手に入ったので、もう全然 OK。はい。もうそれがあったからプラマイゼロみたいな感じなんですけど、すごいね、そこでいいことがあって、そのガチャガチャをしに行った時に同じモフサンドのガチャガチャをしている人が別でいたんですよ。その人たちは3人グループだったかな？なんか多分友達と一緒に来てたみたいで、その人たちも自分たちが欲しいものが出るまで回してるよっていう感じだったんですよ。そんな詳しく見てないけど。で、先生たちガチャガチャ行って、もう先生が見つけて、やばい、めっちゃ可愛い、これ絶対欲しいって言って、両替して、500円をね、使ってこうガチャガチャ回したんですけど、で、なかなか最初は絶対に欲しいと思ってたものがまず出なくて、で回して。そしたらね、その別のグループの、その同じモフサンドのガチャガチャ回してた人が、よかったらこれダブっちゃったんで、もらえますかって、欲しいですかって聞いてくれて、で、ダブっちゃったっていうのは、ダブルっていう動詞があって、要は重複する。同じものが被ってしまうことを表します。話し言葉でよく使います。で、その人たちが、ダブっちゃったから、よかったらっていう風に譲ってくれて、しかも無料で。で、もうありがとうございますって。で、譲ってくれたのが2個。で、同じ
その柄なんていうのかな、同じ種類の、はい、キーホルダーを2個譲ってくれて、で、1個はここに飾っていて、1個は彼氏が車の鍵に今つけてるんですけど、もうね、すごい嬉しかったです。すごいね、いい人で、まあ日本ではよく、こう動物好きに悪い人はいないって言うんですけど、まあモフサンドもね、猫のキャラクターだし、いやー、本当にね、悪い人いないかもって思うぐらいすごくいい人でした。譲ってくれて、もうそっから超ハッピーっていう感じです。ちなみに、その人が譲ってくれたやつが、ちょっと待って。これです、これ。めっちゃ可愛くない？ミツバチのモフサンドで、多分名前はハチニャンかな？多分ハチニャンかも。めっちゃ可愛い。はい、もうお気に入りです。はい、これ譲ってくれたやつね。はい。なので、まあ大きく分けて、そのさっきの痛いかゆいと、このモフサンドがもう可愛すぎるっていうので、今週は可愛いっていうのも、はい、短くまとめると入るかなって思います。はい、他にはですね、今週は美容院にも行きました。みんな全然わかんないでしょ？はい、何が変わったのって感じだと思うんですけど、今の先生の髪色は、表面は黒。で、内側がブリーチが入ってる状態。まあ、金髪かな。こんな色なんですけど、この状態を保つためにしないといけないことがあって、それは、リタッチ。リタッチです。で、リタッチっていうのは、伸びた部分、こう、例えば、じゃあ、ここ金髪です。地毛が伸びてくると、ここだけ黒くなるでしょ？ここを、またその下の色と同じようにするっていうのをリタッチと言います。なので、先生が今しないといけないことは、髪が伸びてきたら、この中の金髪を、またね、ここをブリーチして、金髪にしていかないといけないっていうね、作業が必要なんですけど、今回もそのリタッチをしました。なので、今は根元の方まで金髪になってます。ただ、今、インナーカラー、中の色がこれなので、正直伸びてきてもあんまり目立たないんですよ。だから、まあ先生はめんどくさがり屋なので、結局、なんか3ヶ月、4ヶ月空いちゃう時もあります。本当はね、1ヶ月、2ヶ月でいけたらいいんですけど、なかなかそううまくはいかなくて、今回は2ヶ月でいけたので、もう優秀。素晴らしいですね。まあ時間もね、そんなにかからないし、ここだけなら。なので全然 OK なんですけど、こんな感じで今髪の色が保たれております。はい。で、価格は、今回はこのリタッチと、あとトリートメント、髪がね、さらっとするようにトリートメントをしてもらって、いくらだっけ？ 7000、8000円ぐらいかなでした。安い。はい、とっても安いです。多分東京とか大阪とかそういう大きい街に行くともっと高いと思いますので、もう超満足です。はい。みんなは普段美容院行きますか？なんか髪染めている人は多いかな？どうだろう。はい、先生もね、本当はいろんな色を入れたりしたいんだけど、もうここしばらくはね、この髪色で落ち着いてます。あとは、今、髪の長さがここなんだけど、もっともっとロングにしたい、長くしたいから、今は耐えの時期です。はい。今週はそんな感じかな。ご飯も普通だし、特別なものは食べてないし、今週はプルダックポックンミョンをとにかく食べまくってます。昼ご飯、ほとんど毎日プルダックポックンミョンです。はい。っていうぐらいかな？はい。じゃあ今週1週間のシェアはこんな感じにしようと思います。
もっとね、なんかいろいろ話そうかなって思ってたんだけど、まあ今回はお試しということで、これぐらいにしておきます。皆さんどうですか？今実際、このポッドキャスト聞いてみて、一週間シェアしますっていう動画、いい感じですか？もしよかったらね、一週間に一回この内容で撮れるし、悪くないかなって思うんだけど、また、一番はやっぱりみんなの意見を聞くのがいいかなと思うので、よかったら教えてください。先生は割と、原稿なくて話しやすかったんですけど、個人的には。だし、なんか、自分の感情も原稿がないことによって出しやすいし、なんか自分には合ってるかな、自分の良さがこの画面上で出ているかなと感じています。はい。はい。みんなにとっても、なんかこう役に立っていたら嬉しいですけどね。はい。まあコメントでよかったら教えてください。はい。では、今日もポッドキャスト聞いてくれてありがとうございました。じゃあまた次の動画でお会いしましょう。じゃあみんなまたねー。